鹿野川はその源を雨の多い伊豆天城山脈に発し、延々50キロ豪雨ひとたび至れば、その山下は田畑を家を没し、人命すら奪っています。この氾濫の中で特にひどい韮山村の長崎部落、ここでは堤防の上に馬や牛の避難場が作られ、どの農家にもいざという時のために船が用意されています。6、7年前の氾濫でここまで水に浸かったとおばあさんは話してくれました。自然の猛威の前には滞す術がないものでしょうか。伊豆長岡町小名より沼津市口野に至る約3キロの放水路が計画され、23億8000万円の巨費をもって着工されました。その昔江川勘案校が計画して果たさなかった放水路の掘削が100年後の今ここに受け継がれたのです。この放水路が完成すれば洪水も船も全く昔語りとなってしまうのです。しかしこの完成が10年後の昭和42年ということでは、喜ぶにはまだちょっと早いようです。明日と言わず今日にも洪水が村を町を襲ってくるかもしれない。一日も早く工事の完成が望まれています。